色だけで見ると可愛らしい色がお似合いなのかもしれないけど、イメージが合いませんのよ。そういう場合はどうしたらいいのっていうところなんですよ。試着室はマジックボックス。皆さんこんにちは。スタイリストの五十嵐薫です。はい、今日はね、皆さん、ここにもあったりするんだけど、パーソナルカラー診断、お受けになったことあると思います。それから今、骨格診断だったりとか、いろんな診断がね、世の中に出ているんですけれど、我々のね、協会とかでもいろんな診断をしていますが、そんな中でね、本当にその診断がなんか合ってたのかなとか、しっくりこないのよ、診断してもっていう方ももしかしたら中にいらっしゃるかもしれません。今回は、どんな診断があって、どういうような感じの考え方なのかっていうところもお話をちょっと軽くしつつ、それからね、皆さんが本当にその出された診断が合ってたのかどうかっていうのもね、ぜひ一緒に確認しながら、実はね、パーソナルテイスト診断というものを開発したりなんかして、それが皆様ね、無償でね、今までね、ちょっと不安だなとか、合ってるのかなっていうふうに思ってた方々にはぜひね、軽く10問程度の質問で終わりますので、受けていただけたらなっていうふうに思います。それからね、皆様がよくご存知のその診断というもの、例えば骨格診断だったりパーソナルカラー診断というものはどういうものなのかというところを含めて、ぜひ一緒に見ていきたいと思います。それでは行ってみよう。骨格診断っていうのはね、3つ、ストレートとウェーブとナチュラルというものがありまして、この3つの骨格に皆さんを当てはめてしまうというような内容のものなんですね。ストレートは体に厚みがあって、どちらかというとお尻というよりも上半身に肉がついてるパターンが多いのかなというところです。で、張りのある肌質感っていうのがありやすい。そしてウェーブ、体に厚みがなくて下重心的なところがあるんですね。で、柔らかな肌質感というように言われています。そしてナチュラルは先ほどお伝えしたように関節だとか骨格の大きさというのが特徴で、日韓的ではなくどちらかというと平坦な印象、平面的な感じというのがこの3つの大きな特徴なんです。そしてね、ただ単に分析をするだけではなくて、どんなものが得意とされるかというと、ファッションでね、ストレートの場合はすっきりとシンプル、それから定番とかベーシック、高級感があるとか直線的なものが得意というふうに言われています。そしてウェーブは華やかだったりソフトな感じ、ちょっとふわっとしているもの、あとはボディコンシャスだったりとか、装飾的、曲線的というふうにも言われています。そして、最後のナチュラル、先ほど、節々がねしっかりしてるというような話をしましたが、ゆったりしているものだったりカジュアルなものだったりラフだったり、それから、ルーズ感、無造作みたいな雰囲気のものだったりします。で、こういうねファッションのスタイルっていうところだと分かりづらいと思うので、素材的なものでいうと、ストレートだと体にね張りがあるというか厚みがある関係上、しっかりとした素材とかの方が似合いやすい。しっかりとした厚みのある表面感がフラットなものの方が似合ったりとかするんですね。要はザラザラしているツイードみたいなものではなく。そしてウェーブさんでいうと、柔らかいもの、透け感のあるもの、それから毛足の長いものだったり薄手なものっていうのを得意とします。それは全体的に、骨細であったり、華奢な感じっていうものがもともと持ってらっしゃるっていうところで、華奢な体の人にはあんまり厚手のものっていうのはお得意じゃないっていうのは考えればわかるところなんですが、ナチュラルでいうと、例えば自然の素材、麻みたいなものだったりとか、洗いざらしたような天然素材みたいなものだったり、シワがあるものだったり、織りとかに特徴があるようなものっていうのが似合いやすいとされています。有名人でいうと、ストレートのところだと米倉涼子さんだったりとかね、あとは上戸彩さんみたいな人はストレートというふうに言われていて、でウェーブさんだとそうですね、戸田恵梨香さんみたいな感じだったりとかね、地獄に落ちるわよみたいな、冗談です。佐々木希さんなんかもウェーブというふうに診断されているようです。で、ナチュラルが萬田久子さん、いきなり年齢が上がりますけど、萬田久子さんだったりとか、深津絵里さんなんかもそうだったり、あとアンさんなんかも、そうだというふうに言われているようです。こんな感じなのが、骨格診断、3つの骨格というところに分けられるというものなんですね。で、一方の
パーソナルカラーの診断なんですけれども、我々もねもちろんこのような感じで春夏秋冬という4つの季節に分けていくんですね。でもちろん4つのその4シーズンというものだったりとか、4シーズンをもっと細かくして16シーズンとかなんか20何とかとか、いろんなものもね世の中にはあったりとかするんですけれども、簡単に言って皆様から見て右手が黄身系ですよね。スプリングオータムが黄身系、そしてサマーウィンターというのが青み系、いわゆるブルベイエベというふうに分かれてたりとかします。でこの中でも細かくそのいくつか分かれてるっていうのはどういうものかっていうと、スプリングの中でも淡い色と、それからちょっとはっきりとした色、逆にこういうブルベのサマーとかの中でも爽やかな色だったり、しっかりとした青みがあるんだけどしっかりとした色っていうところもいくつかこの中のカテゴリーの中でもちょっと分かれていくっていうところがあるんですね。だからそういう意味ではより細かくするんだけれど、細かすぎて分からないっていうようなところもちょっと多少はあるところもあります。この大体のベタな感じの話で言うと、顔の近くにねドレープを当てて、診断をしていって、例えば気になっているほうれい線が目立つだったりとか、輪郭がちょっとぼやけるだったりとか、クマが目立ったりとか、ちょっとシワが目立つみたいな、いろんなね、男性の場合だったらこのひげの青みが出てくるみたいな、そういうマイナスのイメージが出てくるような色は顔に映えないよね。でじゃあ逆に映える色はどれなのっていうのを探し出していくっていうのが、パーソナルカラーの診断の方法なんです。ですがよくね、最近のおしゃれ迷子って言われる方々から、相談を受けたりとかするときには、診断ってほら要は縦でこう分かれるような感じでしょ。パーソナルカラー診断があって、骨格診断があって、なんとか診断があってっていう中で、それぞれが独立して点になっているから、それを全部つなげて面で診断するっていうことがなかなかないんですよね。だからどういうことかっていうと、例えばオリンピックの選手、元ねオリンピックの選手で吉田沙保里さんの現役の時代の時だったりとか、あとは浜口京子さんとか、最近でいうところのやり投げのね北口選手ももちろんそうなんですけど、割とこうマッスル体型というか、ストレート、先ほどのね3つの中で言うとしっかりとしたストレートの人がスプリングという診断を受けたりとかした場合、いやちょっと待ってよ、私こんなにがっちり系なのにちょっとスプリングは可愛すぎませんかっていうような、要は矛盾が出てくるんですね。確かに色だけで見ると可愛らしい色がお似合いなのかもしれないけど、どうもイメージが合いませんのよ。そんな診断出ても私は好きなのはこっちなのよ、はっきりとしたパキッとした色しか着まへんでみたいな、黒とかそういう色の方が好きなのっていう方だったら、じゃあ診断が今一つしっくりこないっていう風になるのは当然なわけじゃないですか。じゃあそういう場合はどうしたらいいのっていうところなんですよ。はい、そこで我々パーソナルスタイリスト協会の、診断の内容なんですけれども、私たちはね顔型骨格体型診断というようなものをやっています。もちろんカラーもねやっているんですけれども、どういうものかっていうと、まず顔のね形っていうものをチェックするんですが、顔がね一応大体6顔型というように分けています。大きく言って、曲線のタイプなのか直線のタイプなのかというように大きく2つに分けて、その後3つずつ合計6個の顔の形になるんですけれども、何のために顔の形を診断するかというと、襟の形をチェックするんですね。なんで襟の形をチェックしなきゃいけないかっていうと、もともとの根本的な考え方が、卵顔っていうのが一番何の襟でも似合いやすいというふうに言われているので、別に卵がベストというような意味で言ってるんではなくって、似合いやすい襟が多いということは、例えばね四角い顔の人がタートルネックとかを着てここまで詰まっているようなものを着ると、すごく顔のね大きいような印象があったりとかするんですけれども、ち
ちょっと V ネックのものだったりとか開きのね大きいものをお召しいただくことによって小顔に見せたりとか、あとは面長顔の人があんまり開いてるようなものを着てしまうとすごく顔が長く見えてしまうので、じゃあどういうふうにしたらいいのというような、いかに顔を小さく、そして何の襟でも似合いやすく見せてしまうのはどういうものなのかというところを考えていくのがこの顔型のまず診断の方法なんですね。次にこのように骨格体型なんですけれども、このようにね7つに分かれてます。先ほど卵顔がいろんな色がいろんな襟の形が似合うという話をしましたけれども、ここでいうところのカービー、要は肩があってウエストがちゃんとあって腰もちゃんとあるっていうカービーの体型の人が洋服が似合いやすいですよというところがあるので、いかにカービーに見えるようにするか、カバーをするようにするシルエットを選ぶというところを皆さんにお伝えしています。要はね、診断だけ分析だけだったら以上なんだけれども、その次のシーン、要はどういうお洋服を選ぶとより素敵に見えるか、スタイルがよく見えるかというところに最後紐づきます。でね、基本的に骨格は骨なんですけれども、肉付きのところが体型と言われるところなんです。我々が強みとして持っているのが顔の形と体型、骨格というその3つのね全身のところで考えているというところがあるので、点ではなく基本的には線になってる、面になっていってるっていうところなんですね。なのでいかに、例えばね、さっきのねマッスル体型って話もしましたけれども、筋肉が隆々についている人がどういう風なシルエットを着ればよりこのカービーに近づいていくか。例えて言うとフィット&フレアだったりとかね、 A ラインのようなものを着るとかね、いろいろ他にもあるんですけれども、基本的にはどういう風なものを着るとその人にとってよりこのカービーさんに近づいていくかというところをお伝えしています。もちろんね、カービーがベストとは言いません。ただしお洋服がより綺麗に見えたりとか、本人のスタイルがよりよく見えるんだったらそれはいいよねというような考え方です。そして骨格と色が別々に診断されたからといっても、我々の場合は両方をうまく、プラスしてお話をしています。例えばどういうことかというと、この診断をした後にちょっとだけカラーの話もしたりとかしてるんですね。で、しっかりと診断しないとなかなかそこは、あなたは、スプリングですとかオータムですとかっていう話はしないけれども、どちらかというとこの体型の人はどんな色味が似合いやすいとか、それからね、先ほど素材のこともお伝えしましたけれども、骨格の方のね、どんな素材の質感だけじゃなくて素材の名前をお伝えしたりとか柄をお伝えしたりっていうようなことをしています。ですのでイメージ的にも損傷なくスムーズにご理解いただくというようなところにつながるんだけれども、これは実際にお会いして診断をしないとっていうちょっとハードルが高くなりますよね。で、今まで実際に YouTube をご覧いただいている方で東京で診断の時とか大阪で診断したりとか、いろんなところ、広島だったりいろんなところで今まで診断させていただいた中で実際に喜んでいただくことは多くありました。ただね、一番最初にもお伝えしましたけれども、パーソナルテイスト診断というものを簡易でできるものっていうのを作りましたので、ぜひそちらの説明もさせていただきます。それではタイプ別パーソナルテイスト完全ガイドということで、どんなものを作ったのかチェックしていこうと思います。はい、自分らしいおしゃれで毎日をもっと輝かせるということで、4つのタイプで、似合うが丸分かりというところなんですね。で、どんなのがあるかっていうと、キュートタイプとノーブルタイプとリッチタイプとクールタイプがあるよというところなんです。ファッションやカラーやメイクや小物までトータルで提案していく、あなたにぴったりのスタイルで自分をもっと好きになるというような内容なんです。じゃあちょっとどんな感じのものか。はい、あなたに似合うものはすでにあなたの中にあります。ただそれをどう見せるかを知らないだけ。このガイドではあなたが持っている本来の魅力を色と印象という視点から優しく言語化していきます。無理に変わる必要はありません。似合うものを知るだけであなたは自然と整い始めます。パーソナルテイストとは、あなたが生まれ持った要素、肌の色、瞳の色、髪の質感、雰囲気、これらが組み合わさってできる自然に調和する印象のことです。そしてこの印象は大きく4つのタイプに分かれます。キュートタイプ、ノーブルタイプ、リッチタイプ、クールタイプ、
どれが良い悪いではなく、それぞれに魅力の方向性が違うだけ。自分に合った方向を知ることで魅力は無理なく引き出されていきます。というわけで、中身がねどういうものかというところをご覧いただこうと思います。こちらです。はい、タイプ別パーソナルテイスト診断ということで、あなたに似合う色や印象が見つかります。あなたを輝かせる運命のカラーパレット。パーソナルテイストとは、肌や瞳、髪の色と調和し、個性を最大限に引き出す似合う色や印象のこと。この診断ではキュートタイプ、ノーブルタイプ、リッチタイプ、クールタイプの4タイプからあなたの魅力を引き出します。この色や印象は似合わないと諦めていませんか？大切なのは色や印象ではなく、自分に合うテイストを知ること。ぴったりのテイストを選べば、どんな色や印象もあなたの魅力を引き立てる味方になります。似合う色や印象をまとえば、肌は明るく、第一印象もぐっと華やかに。10個の質問で毎日のおしゃれがもっと楽しくなる運命のパレットを見つけてください。はいの数で診断するのでカウントしといてくださいね。ということで、ここの開始ボタンを押して10個の質問に答えるだけで、あなたのテイストというものが分かって、どんなものが似合いやすいよというところも教えてくれます。というわけでね、ぜひ、私たちのこの、作ったパーソナルテイスト診断をトライしていただきたいなと思います。概要欄に載せてありますので、ぜひチェックしてみてください。今までもね、概要欄にちょっと載せている時期があったんですけれども、結構多くの方にチェックしていただきました。まだチェックしてないよという方は、ぜひトライしてみてください。ではね、ちょっと私が試しにやってみたいと思います。私がね、どういうような洋服を着るのかとか、そういうのをね。はい。ナチュラルで優しい色の服をよく選びますか？両方なんだけど、いいえにしときます。はい。周囲から優しそう、柔らかい雰囲気と言われることが多いですか？半々だな。きついっていう人と優しいっていう人とどっち？教えて誰か違うっていいえ。何が出るかな？何が出るかな？皆様、私の診断結果が出ました。まあね、ちょっとカウントする必要があるんですけど、はい、私クールタイプでした。シャープで凛とした印象を持ち、洗練された美しさが際立つタイプです。無駄のないシンプルさやコントラストのあるスタイルが似合い、知的でスタイリッシュな雰囲気を演出できますということでした。どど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 。はい、これはね、メールアドレス登録してくださった方には完全ガイドというものも、一緒にご覧いただけるような感じになってますので、自分のだけじゃなくて他の人がどういうような診断なのかっていうところ、要はそれぞれのタイプがどんなものなのかっていうことも知ることができるというようなものでございます。合ってましたか？私クールタイプ。はい、ぜひ感想もお聞かせいただけたら嬉しく思います。そしてもしね、よろしければ皆様も診断いただけるように概要欄の方に置きますので、ぜひチェックしていただいて、半分ね、占いを受けるようなイメージというかつもりで、軽い気持ちで受けていただけたら嬉しく思います。で、ぜひね、受けた後の診断がどうだった、こうだった、いやここちょっと違うよなっていうこともね、ぜひコメントいただけたら嬉しく思います。はい。それからね、7月の21日朝一 NHK の朝一に出演します。生放送ではないんですけれども、夏の冷房対策ということでスカーフ、ストールについてお話をしますので、ぜひご覧ください。またコメントお待ちしてますよ。というわけで、試着室はマジックボックス、スタイリストの五十嵐薫でした。最後までご覧いただきましてありがとうございました。どうぞチャンネル登録ポチッと&いいねボタンで高評いただけると嬉しいですそれではまた次のコーディネートでお会いしましょう。バイバイ。